位置を教えてください。こんな感じになってる時にポンって踏み込んであげて、相手に近ければ近い方が相手の視覚の外から飛んでいくじゃん、はい、この辺からこういくと相手的にはすごく見やすい、視界の中から、なるべく相手の視界の外れたところから来たいんで、こういう感じで蹴っていくと、1、2、打ちながら、いや、それも相手によって、でも相手が前に出てきてれば、はい、これをポンって下げながらポン、あ、なるほど、この辺で察知されないのが大事ですよね。よし、大体これが力んだりとか足が踏ん張ったりとか、そうすると相手にバレちゃうので、この辺はリラックスして目線も相手の目を見たままやると分かりづらいですね。ありがとうございます。内回し蹴りいつも教えてもらいたいんですけど、内回し蹴りはですね、前蹴りと大体合わせるんですよ。前蹴りを蹴っといて、でこのままポンって前蹴りの動きから膝をちょっと内側に入れていくと内回し蹴りになるんで、コツっていうんですかね、狙うポイントとかありますか、相手のどこ狙って。顎あたりですよ、顎に引っ掛けていく。こっちで蹴る人が多いんですよね、内回し蹴りって。こう肩がこっちが出てるじゃないですか、そうすると普通はこっちに引っ掛かり気味になっちゃうんで、最初はこっちで練習したら蹴りやすいと思います。と肩に引っかからないで、あんまり角度がなくても蹴れるんです。下から擦り上げて、こういう感じで角度ができるようになったら、こっち側が足がちょっとこっちに開く人じゃないと蹴れないと思います。どこで当てる、当てる場所は足の甲です。こういう感じです。これも蹴るときにこの辺が動かないんでしょうか。こんな感じで蹴ってもあんまり上げる、何ぐらい足上げると蹴ってあげると分かりづらいです。奥足も上段こう打ち回してるときも、はい、奥足の前蹴りの軌道から、奥足で多いのは片手でしか肩蹴らないかもしれないですけど、奥打ちっていうのがこういう下段があるので、奥足のインローってことですね。こういう下段を蹴っといて、こうです。そうすると相手的にはここ嫌だなって思っておきながら、こうです。その時目線を下げていって、こういう感じですね。拍手、ありがとうございました。